ちょっと炭隠そうか。静かだな。川の音か。ただこうして炭起こししながら火が収まるのを待つ時間、その火を見ながらまったり待つっていうのも結構自分好きな時間なんですよね。ですがもうつまみがなくなってしまったので、これすすついちゃうかな。まあちょっとぐらいならいいか。早速炭火焼肉始めたいと思います。安いですよね。490円。しかし安さだな。前回は高ぼっちの時はトントロから行ったんだよな。なんだろう、ロースかな、カルビかな。お、来たな。あった。この時の買っといてよかった。
うん。あ、うまっ。カルビか。いやー、これは酒が進むな。これはロースかな。牛肉ともやし炒め。ちょっと今日無理だな。多分これで腹いっぱいになる。持って帰って。家で調理しよう。あったまるわ。真っ暗だな。すごいいい感じ。そういえばもうすぐ東京オリンピックですね。これ言ったらちょっとスポーツ関係者の方に怒られちゃうかな。自分あんまりスポーツ全般勝ち負けを争うっていうものがあんまり好きじゃないんですね。まあそれでも東京オリンピックに向けて頑張ってらっしゃる方がご自身に納得いく成果をね上げられたら同じ日本人としては嬉しいですよね。すごい賑わうんだろうな。ちょっと炭増量した甲斐があったな。火力が高いからガンガン焼ける。やっぱり東京オリンピックの方が
見ててすごいなと思う部分がね、多いんですけどね。あ、うまっ。たまるな。でももうスキーシーズンも終わりか。また早くもシーズンが始まる。昔はっていうより一昨年かはまだカヤックやってなかったから、スキーシーズン終わったら何しようってなってたけど、今カヤックがあるからスキーが終わった後、スキーシーズンが終わった後にやることができる。違う、やることがある。思いをパラってのが早いな。いやー、嬉しいな。漕ぎ出したい湖山ほどあるからな。はい、お肉もだいぶ食べ終わりました。これで食べきりとして、残りは豚の角煮煮込んだ汁にぶっ込んで、明日の朝肉汁うどんにしようかなと思うんで、ちょうどいいんで、シマリンがゆるキャンでやってた炭は2度美味しいっていうやつですかね。だいぶ火力も弱まってきたんですけど、この炭に薪をくべて、今すっごい寒いんですよね。なんでちょっと暖を取るために焚き火をくべて、じゃあ焚き火起こしたいと思います。いや、ほんと寒いな。ごちそうさまでした。いやー、美味しかった。おお。
本当に起きるんだな。やっぱこの冷え込みはまずいな。すいません、だいぶ酔いが回ってるみたいですね。ちょっとここはしっかりしなきゃいけないんだな。電気の大事さもそうだけど、火の大事さ、これが身に染みるわ。さっきまで虫がいたんですけどね、夜になったからか煙でいぶされたのか、虫の方ももういなくなっちゃいましたね。やっぱ今日暖かかったからかな。まさか虫が出るとは思わなかったな。炭火は火の番をしなくていいんで、すごい楽なんですからね。やっぱり焚き火の炎ってなんかちょっと特別というか、何なんでしょうね。心も体も温まるっていうか、ほんとキャンプの醍醐味だなっていう、焚き火って結構なシェアを占めてると思うんですよね。まったりしたな。今8時なんですよね、夜の。風下か俺。失礼。ちなみに星空がすごいですね。さすが川面村。周りに街灯が何もないっていうのもあるんでしょうけど、川のせせらぎと焚き火が燃える音と、ほんとそれだけですね。癒やされるな。
食べきりました。今回は第6話だったっけ。高ぼっちの回の問題だった食費に関しては今回はクリアかな。だからまったりした。群馬で遭難したからちょっと怖いなと思ったけど、やっぱいいわ。今回今夜の最後、寝る前なんですけど、一応この日を消化するところまでやろうかなと思ってます。やっぱね、いくら焚き火台使ってたって言っても火の不始末が歌詞のもとなんでね。火は便利なんですけど、やっぱり怖いものなんですよね。自分が今更言うまでもないとは思うんですが、でも本当この火があるだけで全然違うもんな、あったかさが。どんなにね飲んで酔っ払ってもこの火の始末だけはきちっとやっていただかないと大惨事引き起こす可能性がありますんでね。でも今回全部 iPhone X で撮ってるんですよね。昔の CM を思い出すんですけど、 iPad での CM だったんですけど、もうこの1台があれば何もいらない。いやほんとその通りだなと思いました。iPad でも多少そう思った部分はあったんですけど、 iPhone X すごいですね。こちらのローテーブル新しく買いました。車中泊するときのカセットコンロの台にもなるっていうことで、なかなか優れものかなと。なんかこうしてこの焚き火台で焚き火をしてるシーンを撮ってるとプロローグを思い出すな。懐かしいな。一応自分で撮った動画、上げてる動画見返してるんですけど、初期の頃はだいぶ拙かったですね。今でもまだまだだとは思うんですが、今見返してみると、あれもっとこうした方が良かったんじゃないか、あの時はあれが精一杯だったから仕方がないけど、後から見返すとやっぱり若干恥ずかしいですね。もしね
プロローグから見ていただいている方いらっしゃればね、どうでしょう、一応撮影、映像の綺麗さぐらいかな。だいぶ、お、こいつ成長したぞってね、思っていただけたらね、嬉しいかなと。やっぱこんだけ盛大にやると、この小さい焚き火台でも十分あったかいな。さて、これであともうちょっとまったりしたら消火活動をして車に引きこもって寝ましょうかね。いやー、よく食べた、よく飲んだ。ではこれで寝ますので、最後火の始末をしようと思います。まあ自分が言うまでもないとは思うんですが、これだけは最後必ずやっていただきたい。ほんと火事怖いんでね。で、朝また焚き火するんですけど、まあその場合はこの濡れたやつ、しけったやつはゴミ袋に入れて、まあ新しく巻き起こすっていう感じですね。ではこれで就寝したいと思います。おやすみなさい。また明日。